こんにちは、のりこです。今日はデスクワーク疲労リセットヨガのレッスンをしたいと思います。床に座ってもまた椅子に座ってもどちらでもできます。途中で背中を丸めるポーズをしますので、椅子に座って行う場合は浅く腰をかけて行ってみてくださいね。目の疲れ、肩周りや背中、腰周りをしっかりと伸ばします。それでは早速始めます。では楽な姿勢で床または椅子の上に座りましょう。まず目の疲れから取ります。ではまず目を真ん中に寄せて寄り目にします。でここでちょっとキープしましょう。ではそのまま両目を右端に移動させます。では今度は両目を左端に移動させます。では今度はそのまま真上、上を見上げていきましょう。お顔は上げずに眼球だけ、目だけ動かします。では今度は下を見ます。斜め下を見ます。ではゆっくり両目を正面に自然な状態に戻します。では目の周りをマッサージします。まず眉毛のちょうど眉頭の少し下のあたりに指を当てます。下から上に向かって押し上げるように指圧をします。目の疲れをしっかりと取ります。ではゆっくりと指の力を抜いて、今度は眉毛の上のあたりに両手の指を軽く乗せます。でそしてプッシュします。軽く押して指圧をしましょう。では指の力を軽く抜いて、今度は眉毛の下のあたり、下の部分に指を当てて軽くプッシュします。ではゆっくりと指の力を抜きます。ではそのまま指をおでこに当てましょう。そしてピアノを弾くようにタッピングでマッサージをします。おでこまたはこめかみのあたりも軽くタッピングして緩めてみましょう。ではゆっくりと両手を楽なところに下ろします。では最後、目の周りの筋肉のストレッチです。軽く目を閉じて、目を閉じたまま眉毛だけ上に少し持ち上げて引き伸ばします。まぶたの皮膚をこう伸ばすようなイメージです。ではゆっくりと筋肉の力を抜いてリラックス。ゆっくりと目を開きます。では両手を組んで頭の後ろに持っていきましょう。では吸いながら肘を横に開いて、肩甲骨と肩甲骨の間を真ん中に寄せて、胸を楽に伸ばして開きます。では鼻から息を吸って、吐きながらそのまま上体を右に倒します。
軽くで大丈夫です。腰や肩周り気持ちよく伸びます。では吸いながらゆっくりと一度真ん中に戻して、吐きながら今度は斜め左方向に少し傾けます。肘はできるだけ前に行かないように開いたままにしておきましょう。では吸いながらゆっくりと真ん中に戻して、吐きながら今度は背中をゆっくりと丸めて、頭を前に倒して両肘も真下に向けます。背面、背中の筋肉を気持ちよく伸ばすようなイメージです。首の後ろも伸ばしましょう。では吸いながらゆっくりと骨盤を立てて、背骨をまっすぐ、お顔も正面、吐きながら両手を解放して下ろします。では肩甲骨周りをほぐします。両手を前に、右手が上に来るようにクロスします。でそのままお顔の前で手の甲を合わせるか、または手を一度クロスして両手で握り合ってみましょう。両手を握ります。こちらでもやりやすい方で大丈夫です。ではそのまま左右に組んだまま両手を揺らします。ご自身のペースで大丈夫です。肩や肩甲骨周りの筋肉を両方同時に伸ばします。ではゆっくりと動きを止めて、今度はそのまま縦に軽く揺らすように動かしてみましょう。軽くで大丈夫です。ではゆっくりと動きを止めて、一度両手を解放して体側に下ろします。では今度は反対です。左腕が上に来るようにクロスして、お顔の前で手の甲を合わせるか、またはもう一度クロスして指をこう握り合います。どちらでも大丈夫です。それでは左右にゆっくり、または早くても大丈夫ですので、軽く揺らしてみましょう。心地よい程度に動かします。ではゆっくりと動きを止めて、今度は縦に軽く動かしてみましょう。ではゆっくりと動きを止めて、吐きながら両手を解放して下ろします。ではそのまま肩を軽く後ろに何度か回します。ではゆっくりと動きを止めます。では続いてお尻や腰周りを緩めます。床に座っている方は少しかかとを体から離して、右足を左足の上に乗せます。足首が重なるか、または痛みがなければすねを重ねてみましょう。椅子に座っている方は座っている状態で、左の膝に右足をこのように横向きに乗せてみます。どちらでも大丈夫です。ではまずお尻のストレッチから行います。両手を楽なところに下ろします。足の上でも椅子や床でも OK です。それでは鼻から息を吸って、吐きながらゆっくりと上体を前に倒します。お尻が気持ちよく伸びたら動きを止めて、そこで深い呼吸を何度か繰り返します。
では吸いながらゆっくりと上体を起こして両手を体側に下ろします。では足はその状態で息を吸いながら左手を天井に伸ばします。吐きながら少し上体、そして左手を右側に倒します。たくさん倒さなくても大丈夫ですので、斜め上方向にぐっと伸ばしてみましょう。目線は天井でも正面でも床でも大丈夫です。気持ちよく左の腰の心地よい伸びを味わって深い呼吸を繰り返します。では吸いながら上体を真ん中に戻して、吐きながら左手を下ろします。それでは足を入れ替えます。床に座っている方は左足を上に乗せましょう。足首かすねを重ねます。こちらでも大丈夫です。椅子に座っている方は今度は左足を右のお膝にこのように横向きに乗せます。はい、では体勢が整いましたら、両手を足の上か椅子か床、好きなところに下ろします。安定したら一度息を吸います。吐きながらゆっくりと上体を前に倒します。お尻が気持ちよく伸びたら、上半身肩リラックス、深い呼吸を繰り返しましょう。では吸いながらゆっくりと上体を起こします。吐きながら両手を体側に下ろします。その状態で息を吸いながら右手を天井に伸ばして、吐きながら軽く上体を左に倒します。右手は斜め上方向に長く伸ばして、お顔は天井または正面床を見て、首はリラックス、深い呼吸を繰り返します。右のお尻から腰、体側、胸、脇、気持ちよく伸びます。では吸いながらゆっくり上体を起こして、吐いて右手を下ろします。それでは足を楽に直しましょう。では最後に腰を気持ちよく伸ばしてストレッチをして終わりたいと思います。まず床に座って行っている方はチャイルドポーズで腰を伸ばします。正座の状態から両手を前に伸ばして、おでこをマットにつけて、お尻をかかとに乗せたまま腰を気持ちよく伸ばしましょう。また、近くにお友達や家族、パートナー、または同僚の方がいらっしゃるときは、痛くなければちょっとこうサポートしてもらいます。こうチャイルドポーズをしているときにちょっとサポートでこの腰のあたりやちょっとお尻の上のあたりをちょっとだけ上からグッと押してもらうと腰が気持ちよく伸びます。もちろんこのままでも気持ちいいですので、このまま呼吸です。また、椅子に座って行っていた方は座っていたこう椅子の座のところに手を当ててこうストレッチしてもいいですし、壁を使う場合はこういった壁のところに両手を当てて足の幅、骨盤幅程度に開いて、こうぐーっと上体を前に倒して腰を伸ばしても OK です。やりやすい方を選びましょう。でリラックスをして呼吸を少し繰り返します。ではチャイルドポーズになっている方は両手をお顔の横について吸いながら上体を起こします。はい、はい、では今日のレッスンは以上です。デスクワーク長く行っているとやっぱり目の疲れから肩、そして座りっぱなしによる腰への負担、そして血行不良による筋肉の緊張、いろいろ
出てきますので、その日その日しっかりとリセットしていただけたらと思います。それではまた次回のレッスンでお会いしましょう。ありがとうございました。